さあ、今回もプロ野球選手解説、始めていくよ。23回目の今回は、鉄人の愛称で知られ、国民栄誉賞を受賞した選手の紹介になるよ。その選手とは、広島に23年間在籍していた、衣笠祥雄選手だよ。カープファンなら一度は名前を聞いたことがあるであろう衣笠選手、その歴史の解説をしていくよ。衣笠祥雄、1947年1月18日生まれ。京都府京都市東山区馬町出身の元プロ野球選手だよ。引退後は野球解説者、野球評論家、タレントを務め、所属事務所はキャストプラス、広島東洋カープオーナー付きスタッフ。愛称は鉄人で国民栄誉賞受賞者だよ。進駐軍の兵士として、日本に駐留中だったアフリカ系アメリカ人の父親と、日本人の母親の間に衣笠は生まれたよ。京都市立楽東中学校入学時には、柔道部に入りたかったが、中学に柔道部がなかったためやむなく野球部に入部したんだよ。平安高校では、捕手として同期のエース植木とバッテリーを組み、1964年の春夏の甲子園に出場。春の選抜は準々決勝に進むが、エース島村を擁する土佐校に惜敗。夏の選手権は同じく準々決勝で、この大会に優勝した高知校の校内に抑えられ敗退するよ。翌1965年、広島カープに入団。同年は捕手として6試合に先発マスクを被るが、白石監督の方針で一塁手に転向。1967年は10月から先発に名を連ね、4試合で3番打者として起用されるよ。1968年は開幕から5番打者に抜擢され1軍に定着。同年は初の規定打席に達し、21本塁打を放った。1970年には外野手も兼ね、24試合で4番打者に座るよ。1971年は打率2割8分5厘ながら、長嶋茂雄に次ぐベスト10、2位に食い込み、1972年は打率2割9分5厘、29本塁打、99打点とリーグを代表する打者に成長。1974年までの背番号28から、漫画の鉄人28号を取って、鉄人の愛称で親しまれており、またその愛称が示す通り、野球選手の中でも小柄な体格でありながら、正反対に飛び抜けて体が頑丈でもあったよ。また、負傷しても休まず試合に出場することも多く、その頑丈さで大相撲の幕内力士、青葉城と並び称されたこともあるよ。1975年にはジョー・ルーツ監督によって、うちには巨人の長嶋茂雄を超える三塁手がいるじゃないかと励まされ、三塁手にコンバートされたとされているが、本当はゲイル・ホプキンスが、一塁手がいいと言ったのがコンバートの原因だったとされ、また背番号も3に改めるよ。この年、5番打者として4番の山本浩二と共にクリーンナップの一翼を担い、球団初のセリーグ優勝に大きく貢献。特に、オールスターゲームにおける山本との、2打席連続アベック本塁打は、オールスター屈指の名場面として語り草になっているよ。同年の阪急ブレイブスとの日本シリーズでは、6試合通算26打数3安打1打点と不振を極めたが、第5戦では2回に、山田久志から先制本塁打を放っているよ。また同年は初のベストナインに選出されたよ。そして1976年には盗塁王のタイトルを獲得するよ。1970年10月19日の巨人戦から始まった連続試合出場記録であったが、1979年はシーズン序盤から極度の不振に陥った。5月27日の時点で打率が1割9分8厘と落ち込んだために、小葉監督が翌28日の試合に、先発メンバーから外す決断に踏み切ったよ。このために三宅秀氏が保持していた700試合の連続フルイニング出場日本プロ野球記録は、あと22試合というところで断念させられたよ。江夏豊の著書によると、この時、スタメンを外されることが決定した衣笠のあれようは凄まじいものがあり、手当たり次第に物を投げ飛ばしたそうだよ。またこの年は代打、代走、守備固めによる途中からの試合出場が21試合もあったよ。8月1日の巨人戦では、西本から支給を受け、左の肩甲骨を骨折する重傷を負ってしまい、全治2週間と診断が下されたよ。1122試合で、連続試合出場記録がストップしてしまう危機が訪れたが、翌2日の試合で代打として姿を見せたよ。江川卓の投球にフルスイングで挑んで、3球三振という記録を残したよ。試合後には、1球目はファンのために、2球目は自分のために、3球目は西本くんのためにスイングしました。それにしても江川くんの球は速かったとコメントしているよ。衣笠が代打で打席に登場した瞬間、広島ファンのみならず、巨人ファン、ベンチからも大きな拍手が起こり、続く3日の試合では2番三塁手としてフル出場をして、その不死身ぶりで周囲を驚愕させたよ。1980年7月29日のヤクルト戦は飯田徳次の保持する、1246試合の連続試合出場記録に並ぶわずの試合だったが、5回裏に降雨が激しくなり、ノーゲームが宣告されたよ。
もう1日雨で伸びた後の31日に改めてタイ記録、8月2日の巨人戦で飯田を抜く、1247試合の連続試合出場の、日本プロ野球記録が達成されたよ。1982年も12年連続全試合出場を果たし、王貞治の解禁11シーズンの記録を破ったよ。1983年4月9日の開幕戦の中日戦では、どの上から満塁本塁打を放ち、同年は3本の満塁打を放つよ。8月9日の阪神戦で、史上16人目となる通算2000本安打を達成。日本プロ野球名球会会員となるよ。1984年には37歳にして、自己最高の打率3割2分9厘、31本塁打、102打点の成績を残したよ。また打点王を獲得し、同年のチームのリーグ優勝、日本シリーズ制覇に伴って、MVP にも輝いたよ。1986年6月7日の阪神戦で、2000試合連続出場を達成したが、この時点で打率は2割2分4厘と低迷。7月の月間打率は1割8分8厘、8月の月間打率は1割4分5厘、7月29日から8月3日までの無安打で、ついに打率は1割台に転落してしまい、チームもほぼ同時期に、首位の座を巨人に譲った。ベンチは衣笠の打順を5番から6番、さらには7番と下げながら、それでも使い続けたよ。終盤は盛り返して優勝したが、苦戦の一つの原因となってしまったよ。メジャーリーグの、ルーゲーリップが保持する、2130試合連続試合出場世界記録まで、あと45試合まで迫り、1987年の開幕を迎えることとなり、開幕戦は4打数3安打の猛打賞、2戦目は勝利打点を叩き出すなど好調な滑り出しとなったよ。6月11日の太陽戦でついに、ゲイリップの記録に並び、6月13日の中日戦で2131試合に到達。この試合で小松からレフトへ、8号本塁打を放って記録に花を添え、広島市民球場を満員にした地元ファンの祝福に応えたよ。6月22日に王貞治に次いで、プロ野球選手として2人目の国民栄誉賞を授与されたよ。9月21日には、満足に守備ができなくなったことを理由に、現役引退を表明。最終出場試合となった太陽戦の10月22日に、2215試合連続出場を果たしたよ。この試合では、2回に三浦から先制の17号2点本塁打を放ち、3回にも二塁打を叩き、ベンチへ退いた。そして衣笠の功績を称え、1975年からつけていた背番号3は、カープの永久欠番となっているよ。同時代のチームメイトに山本浩二という強打者がおり、引退後も鉄人のイメージがつきまとっているためか、今では連続試合出場記録以外の話題を取り上げられることは少ないが、長期にわたって安定した打撃成績を残し、通算安打2543本、通算本塁打504本、通算打点1448、通算得点1372を記録しているよ。また、1976年に盗塁王を獲得するなど史上3人しかいない500本塁打、200盗塁を記録し、ゴールデングラブ賞を3度受賞した、屈指のオールラウンドプレイヤーでもあるよ。山本、衣笠の YK 法は、球史に残る強力なコンビであり、二人のアベック本塁打は86本を数え、巨人の王貞治、長嶋茂雄の106本に次ぐ日本プロ野球史上2位であるよ。1988年から2018年途中まで30年半、東京放送の野球解説者を務めるよ。一方で、朝日新聞社嘱託で運動面のコラムを受け持つほか、タレント活動も展開していたよ。また、日本テレビ系の、午後は〇〇、思いっきりテレビのコメンテーターとして出演したほか、広範にわたる洋楽の知識を活かし、自らが選曲とパーソナリティを手掛ける音楽番組、鉄人ミュージックが TBS ラジオで不定期に放送されたよ。現役時代から引退後にかけて、広島県呉市にある味噌メーカー、増や味噌の CM キャラクターを務めていたよ。引退後は球団の監督もコーチもやることはなく、衣笠は新聞社の取材にてその理由を問われ、自分一人では同行できない、人間関係の問題であることを示唆しているよ。そして1996年、野球殿堂入りを果たしているよ。そして2018年4月23日、上行結腸癌のため東京都内で死去。71歳だったよ。くしくもこの日は、息子の誕生日でもあったよ。死去4日前の19日に BSTBS と TBS チャンネル2で生放送された、横浜対読売戦で解説を行ったのが最後のメディア出演となったよ。2017年から、解説における衣笠の声のかすれが心配されており、この日の放送でも画面に映る衣笠の表情が硬く、時折声が聞き取れない部分もあったため、視聴者らが衣笠の声の異変や、体調を不安視していた矢先の訃報であったよ。TBS も衣笠の体調を考慮し、この日の中継は急遽牧原とのダブル解説体制としていたよ。
その牧原もこの日の衣笠は、体調が思わしくなくなかなか声が出ない状態だったと語っているよ。なお本人の希望もあり、4月26日にも同局で解説者として出演する予定だったそうだよ。同年4月28日から4月30日まで、広島球団は阪神との3連戦を衣笠の追悼試合とし、広島の監督、コーチ、選手、スタッフが喪章を着用して試合に臨んだよ。そして28日の試合前には黙祷が捧げられたよ。そしてここからは、衣笠選手のエピソードを紹介していくよ。野球選手になったら、金持ちになって、でかい家を買って綺麗な女と結婚すると夢見ていた衣笠少年は、入団時の契約金で自動車免許を取り、フルサイズのアメリカ車フォードギャラクシーを購入したよ。当時のカープは創立十数年の貧乏球団であり、長谷川監督やコーチ、主力選手が乗っているのは大半がマツダ車で、中には自転車通勤のものも珍しくなかったよ。そんなチーム状況を横目に気ままにアメ車を乗り回していたが、何度も事故を起こし、当時のコーチ、根本陸夫から免許を剥奪され、衣笠をスカウトした騎馬スカウト部長から、今月のお前方の道で生きるには大変だぞ。お前から野球を取ったら何が残るんだ、などと説教されたそうだよ。1960年代後半、ベトナム戦争の泥沼化に伴い、米軍岩国基地は前線基地となっていた。基地周辺は兵隊で溢れ、飲み屋やゴーゴークラブなど飲食店が大いに賑わっていた。衣笠はよく車で約1時間かけて岩国基地まで遊びに行き、現地で仲良くなった兵隊たちとよく飲み明かしていたよ。そんなある日、いつものように一緒に飲んでいた米兵の友人に、明日ベトナム兵組んだと告げられる。衣笠はこの言葉に大きなショックを受け、好きな野球をやりながら遊び回る自信を恥じ、囲碁野球に真剣に打ち込むようになったそうだよ。1970年、最大の恩師というべき関根純三が打撃コーチとして広島に入団。根本陸夫監督は、衣笠をリーグを代表する打者にしてくれと頼み、それを受けて関根は、衣笠にマンツーマンの過酷な練習を課したよ。朝昼夜の練習が終わり、他の選手が休んだり遊びに行ったりする時間に入っても、さらに宿舎の屋上でバットを振らせていたよ。あまりにも厳しい練習に耐えかね、ある晩衣笠は、関根を無視して飲みに出かけた。そして夜中の3時過ぎ、もうそろそろいいだろうと宿舎に帰ってくると、なんと玄関で関根が待ち構えていたよ。関根は怒りもせずに、さあやるぞとバットを手渡し、観念した衣笠は、泣きながら朝まで素振りを続けたが、関根は2008年のプロ野球ニュースにおいて、素振りさせたけど、最初は反抗的な目だったからこっちも意地になって朝まで付き合ったと語っているよ。後年衣笠の野球殿堂入りが決まった時、関根はプロ野球ニュースに出演し、この時の出来事を思い出話として披露。いやー、あの頃は僕も若かったと照れ笑いを浮かべていたよ。1979年の江夏の21球で知られる、日本シリーズ第7戦では、9回裏の近鉄の攻撃の際にブルペンで、リリーフ投手を用意させていた小葉監督の采配に不満を抱き、モチベーションが上がらない江夏を、お前が辞めるなら俺も一緒に辞めてやるとなだめたそうだよ。当時のことを衣笠は番組で、江夏が怒っているのはよくわかったが、どうしても勝ちたくて、江夏に何を言ったら効果的か、マウンドに行く間、考えていたと話したよ。広島でチームメイトになった江夏とは無二の親友で、プライベートでは常に行動を共にしていたそうだよ。現役時代は当てるバッティングを全くせず、常にフルスイングで打席に臨んでいたよ。そのため本塁打や打点が多い反面、三振や凡打も多く、これほどの通算成績を残しているにもかかわらず、シーズンを通して打率が3割以上はたった1984年の一度しかないよ。通算三振数は1587個、通算併殺打は267に上る。ただし、現在の三振数歴第1位の清原が、実動22年で100三振以上のシーズンが、9回あったのに対し、衣笠は1回もなく、三振数がリーグ最多となったのも70年の1回しかないよ。シーズン打率3割到達経験なしの、通算2000本安打達成者は柴田勲、田中幸雄の2名のみだが、2000本安打達成時点であれば衣笠も含まれるよ。唯一の3割到達シーズンが2000本安打達成後のためで、また、打点王と盗塁王のタイトル獲得経験がある数少ない選手だよ。通算被四球161は日本プロ野球史上3位だが、振る舞いは非常に紳士的であったよ。どんなに危険で痛い死球を受けても、怒るどころか左手で、いいよ、大丈夫だからと逆に相手投手を気遣いながら一塁へ向かっていたよ。1979年8月1日の巨人戦で、西本から死球を受け乱闘騒ぎになった際、西本が衣笠の元へ謝りに近寄っていったところ、危ないからベンチに下がっていろと言われ、西本は衣笠の器の大きさを感じたと語っているよ。大島康則は、ただ一人だけ、僕がそういう時の対応で、すごいな、かっこいいなと思ったのが広島の衣笠幸男さんです。
あの人は危ない球だろうが、当てられようが、ほとんど顔色を変えず、当たった時もその箇所を手でさっと払い、タタタッと一塁に向かった。ダンディーでしたね。もちろん、衣笠さんは避け方も上手かった。逃げるのが下手な選手なら、あんなに当てられているうちに何度も大怪我をしてますよ。と述べているよ。連続試合出場の世界記録を更新した時、いつか、誰かにこの記録を破ってほしい。この記録の偉大さが本当にわかるのは、その人だけだろうからという言葉を残したよ。衣笠の記録は、アメリカでも非常に高く評価されており、現在でも衣笠は、アメリカで最も名前の知られている、日本人野球選手の一人だそうだよ。1996年6月14日に、カルリプケンジュニアが記録を更新した試合にも、来賓としてアメリカに招かれたよ。本人は、自分の記録を抜いてくれたことを非常に喜んでいたといい、後々リプケンとは親友にもなったそうだよ。一方、衣笠の世界記録更新の前後には、記録作りのために出場しているだけ、監督、コーチの運情と非難する者も、少なからず存在した。1986年以降は成績が振るわなかったことと、1979年当時、三宅が持っていた700試合連続フルイニング出場の記録にあと22試合まで迫りながら、極度のスランプのため、スタメンから外されたことがあるという前例が、そのような非難の根拠であるよ。広島市民球場の敷地内には、連続出場記録を記念した日がある。また、長崎県長崎市布巻町の本宮公園には、衣笠の業績を称えて名付けられた衣笠球場があるよ。さあ、今回はこの辺にしておこうか。編集してみての感想は、というか個人的に衣笠選手に思っていたことは、なぜこの選手がコーチや監督を経験していないのか、大体のカープファンは思っていていることなんだけど、人間関係によって監督どころかコーチにも就任できない、理由はあってもチームを優勝に導くためには必要な人だと思ったよ。名選手が必ずしも、名コーチや名監督になるわけではないけど、衣笠選手はぜひ監督としてみたかったよ。それじゃあ今回はここまで。ご視聴、ありがとうございました。